どちらも正しい EIC。まっとうな意見で対立するって漫画の展開として熱いよね。ゴールデンカムイのアシリパが棒太郎に連れ去られた時の問答。呪われた金塊は俺が全部奪ってやるから故郷で杉本と幸せになっちまえという棒太郎。金塊がなければどうやって故郷を守ればいいというアシリパ。あの年の女の子が命がけの金塊争奪戦に身を投じてるのを見ると棒太郎の方がまっとうな感性だったかもしれない。凶悪犯ではあるんだが。進撃の巨人でウォールマリア陥落時の志願しなくの内門を占める云々の言い争い。町にはまだ大勢の人が取り残されてる。でもここ破られたら人類にとって大きな損害を被る。どっちも正しい。でも言い争ってる時間もない。辛い場面だよね。全地対バンの妊婦をめぐり子宮温存か摘出かで桜と篠宮の意見の対立したシーン。今後の妊娠の可能性も考えてできるだけ子宮を残したい桜とそうすることで母体にリスクが増えることを懸念する篠宮。このシーンは読んでて辛くなった。このまま地上人たちが環境破壊を続けたら自分たちも滅んでしまうとしての計画を実行しようとする天上人と、地上人たちも意識がどんどん変わってきてるからもう少し様子を見てほしいというドラえもんたち地上人。当時は天上人一人、みんな環境について考えてるよと思ってたけど、この映画が出てから30年近く経ってるけど、地上人たちなんか変わった？関羽、張飛よ。訓練でむやみに兵士を殺すんじゃない。張飛。けどよ兄じゃ。訓練で死ぬようなやつは戦場じゃ役に立たないぜ。それはそう。授業で育てた豚に愛着が湧く八犬。こいつら肉にしないで生き延びさせたりしない。肉用として売る。畜産現場では当たり前のことなんだけど八犬の気持ちも分かりすぎてしまった。どちらも命を大事にする話ではあるんだよね。ただ八犬の意見はやっぱり綺麗事に感じる。キリコ、生き物は死ぬ時には自然に死ぬもんだ。それを人間だけが無理に生きさせようとする。ブラックジャック、それでも私は人を治すんだ。自分が生きるために。お互いの信念を衝突させる名シーン。これはどちらも患者を苦痛から解放してを治して楽にしてあげたいっていう共通点を持ってるからこそ相入れないんだよね。キリコはブラックジャック以上に性にこだわってる医師だよな。元分医で本当に死なせてやった方がマシな患者をたくさん見とってきたからこそたどり着いた境地。船長の提案した船員の負担が少なく難易度が低いが時間のかかる航路。科学者の提案した良い装備があるんだし急いでいるので早く着く航路。どちらの言い分も理解できるものだから最終的にポーカーで落としどころつけるのは良い解決策だった。ナルト、頼む。復讐なんかやってやられての憎しみの連鎖が生まれるだけだから、そっちが踏みとどまってほしい。ライカゲ、わしたちはサスケを始末する。その後お前らが踏みとどまれ。ナルトの言い分もわかるんだけどまあ確かにそうだよなって納得してしまったし。実は結構ライカゲの方も暴論気味なんだけどな。繋がってるシーンではないけどこの二人の主張。暗示、虐殺はダメだ。これを肯定する理由があってたまるか。エレン、他のやり方があったら教えてくださいよ。どちらも正しい言い分だけど結局感情論で策を生まない主張は何も成し遂げはしなかった。もうあんな悲しいことが起こらないよう世界を終わらせるのが僕のやるべきことだ。違う、まず自分の苦しみに向き合うのが僕らのやるべきことだ。幸せな夢の中で終わろう vs 苦しかろうが現実を生きよう。魔王の安楽死計画に救われてた人々も大勢いたのがこの漫画らしかった。芸術の批判は個人の感性だから正誤はないよね。ネットではこれをもとに漫画や作者への誹謗中傷に言論の自由を主張する人がいるけど1対1で顔も身元も明らかにしている批評と、特定できる一人に対して SNS で匿名性に守られながら好き勝手言うのはまた話が違うのよね。批評の対象が実力を伸ばして評価された時に批判した自分の目利きの信頼が損なわれることまで込みのことだからな。いざとなれば逃げられる匿名投稿とは全く別物。制作側が怒る権利もある。批判に対する反論も許されるということを無視する人多いからね。批判は自由に行うべきなのに反論は許さないというダブスタよ。クロスボーンランダムダストのアシュタイフォント。数千万人の命を救うためにコロニーを地球に降ろそうとするアシト。失敗した時の地球の被害を防ぐために止めようとするフォント。個人的にはフォントに利があると思うけどだからといってコロニーの人たちを見捨てろとも言えない。赤犬、踊れの身勝手で正義の面目丸つぶれじゃろうが。藤虎、潰れて困る面なら懐にでもしまっときなさいや。不備を認めたくらいで地に落ちる信頼などもともとねえも同じだ。赤犬はまっとうか。
下部組織であるはずの桜花七部海が国乗っ取って戦争ビジネスしてるのを海軍が手をこまねいてる間に海賊が潰したっていう習文を広めるなって言ってるだけの保身発言だろう。政府の下に七部会と海軍があるのであって、海軍と七部会に上下関係はない。あと治安維持組織においてメンツはクソ大事。これ読者的には藤虎に共感するやつが多いけど、組織人としては0点やからな。赤い布がはるかにマシ。藤虎は確かに倫理や義を考えたらそっちの方が素晴らしい行動をとってるんだけど、名目上とはいえ味方を背後から撃つような真似を連続で続けられると手放しで応援しづらくなるんだよな。黒子のバスケ、黒子、どんだけ差があっても最後まで全力を出すのが礼儀だろう。青峰、なんで強い方が試合を楽しんじゃいけねえんだ。弱すぎて相手にならない方が悪いんだろうが。現実問題、適当にやっても余裕で勝てる。実力差がありすぎてつまらん試合を最後まで全力出すのは難しすぎる。疲れないように勝利するのもスポーツの戦略だからな。銀河英雄伝説。戦争のせいで人代が軍に取られすぎて国家が立ち行かなくなると主張する保安と国防のためにも一人でも人代が欲しいと主張すると理由に人。ゾーン。このまま順当にいけば未来で確実な滅びが待ってるので元を絶ちます。優勢。お前たちの継承のおかげで変わろうとするかもしれない。俺たちも頑張る。だから待ってくれ。ゾーン。残念ながら私に時間はないから口だけの保証を聞いてやることはできないんだ。未来を超える可能性を証明した上で勝たないといけない分優勢の方が不利だけど、遠い未来の一つで今の人々を見捨てるわけにもいかないし。あとゾーンのやり方だと人そのものは変わらないから、別の原因で同じように滅びる可能性はままあるからな。ゾーンも時間足りなかっただけで正しいやり方で世界救おうとして途中まではうまくいってたのが悲しいよな。すでにやれることはやり尽くしてるだろうから、エリアステル側の言うことはすごい理解できるし、でも優勢の言うことはごもっともだし。伝説巨神イデオン終盤の同志用もなさ。コスモ、エイも戦いは無意味なはずだ。なぜ戦う？ハルル、ロボダウの異星人か。私のダラムズバを殺して何を言うか。恨み晴らさぬわけにはダラムにすまん。コスモ、それは俺たちだって同じだ。父を母を隣人を殺された。ハルル、我らの母性を滅ぼした力を持つロボダウの異星人が何を言う。コスモ、誰がそうさせた？どうしようもないから全部滅ぼしてリセットします。だからね。もはやお互い善悪ではなく相手を滅ぼすことしか頭になかったし。ワンピの魚人島編、人間たちへの怒りを憎しみを子供たちに植え付けないで、彼らはこれから出会い考えるのですから。今奴隷にされてる仲間を助けるために襲撃をしていた人兵たちと、戦争では根本的解決にならないから和平を訴え続けた乙姫王妃。今苦しめられてる仲間を見捨てるのと、永遠に戦争を続けるのは決着つかないよね。どっちも正しい意見を言うのって漫画だとよくありますよね。なのに動画を作ってみると例が出てこない。もっといろいろあったはずなのに。他にも正論だなと思うセリフをまとめた動画あります。こっちも面白いので見てみてください。次はどんな漫画のネタをまとめようかな。またよろしくお願いします。